敗したザールが激白ダイエットは無意味。いや、ザール333クリスティアーノ・ロナウドのようなキャリアを歩むことはできなかっただろうね。トレーニング後に冷たい風呂に1時間も入る？いやいや、それよりもおとなしく友達とトランプをしたり、ビールを飲んだりしていたかったよ。暴飲暴食してたというわけじゃないよ。毎日マクドナルドに行っていたというわけでもない。プロとして16年もあのように続けられる人はいないよ。私はただ単に何も気にしなかっただけ。友達と食べたり飲んだりするのが好きだった。40歳までプレイしたいのでなければダイエットなんて意味がない。自分の場合そうならないってことは分かっていた。すごくわかるけどまだまだ見てたかった感がある。食生活管理以前に若い頃から練習さえしておけば飯ロナになれただろ君は。別にそれで良いと思うけど、高額な契約をして連れてきたマドリー関係者は、騙されたような気持ちにはなるだろうね。ベストを尽くすつもりがないならなら給料返せよと。アザールがマドリーにいた時はずっとまた輝きを見せてくれると信じてた側だったけど、今は本当に大嫌いだわ。アスリートとしては CR7 が正しいのかもしれないけど、人生として見たら彼は十分幸せだったかもしれない。アザールのこういうところも好きなんだよな。サッカーもプライベートも、とにかく自分がやりたいことを全力で楽しんで悔いが残らないように終わる。最高だな。アドリアーノとかもそうだけどポテンシャルとかも含めて可能性あったかもしれない。天才だったのにな。